はい、皆さんのお天ともです。有心ゲージの実況となります。それではこれよりシャーザクチャレンジやっていきたいと思います。はい、昨日ねガトーチャレンジやったばかりなんですけど、2日続けてガチャチャレンジやっていきます。狙っていきましょう。シャーザク、オリジンシャーザクね、まあ、かっこいいですよね。シャーザクかっこいい、かっこいいんだけど、またシャーザクかよっていうね。まあシャーザクっていうか、またザクかよって、ね、松永ザク、オルテガザク、そしてシャーザク、まあ、配布、そしてガシャさんとね。でシャーザクはねリリース初日からいるんですよね。ファーストのシャーザクが、まあ、僕持ってないんですけども、なのでまあね、どうせならね、あの他の機体をね出してほしかったっていうのはまああるにはあるんですけど、まあ来てしまったからには仕方ないというか、まあシャア好きですし、うん、ということで、まあアムロとシャアはねガンダムの代名詞、ね、エンゲージの代名詞でもあるということで、はい、引いていきましょう。ただね、僕は引くんですけど、事前にね解説もしておりますが、基本的にはスルー推奨です。特に無課金の方は引かない方がいいです。なぜか来週真なるぶっ壊れガシャ、限定機ガシャ、正月ガシャが来ると思われるからです。はい、そこでねダイヤは全部使っていきましょうと。はい、ということで、ね、僕はねまあ配信者の使命というか、一応ねあのダイヤがある限りは毎回新ガシャね引いていこうと思っております。まあそんなにねそんなには引きませんけどもね、今回なんですけど、どれだけ引くか、まあシャーということで3倍、通常の3倍ということで30連チャレンジやっていきたいと思います。それかあのガシャチケットがプラスして33連チャレンジ、うん、こうしようかな。33連33、えとね、わかる方いる、えとね、えとチャレンジ、はい、していきたいと思います。はい、ではね、もう行きましょうね。こんな感じで、まあ、この部屋もあの事前にね、あの考察とかしているので、あとは提供割合、はい、UR3%、SR10%、R87%、まあ、まだまだね、SR が来ても全然 OK って感じなので、で、シャーザクが 1%、最も高い UR 機体となっております。で、他が 0.154% ですね。まあ、欲しいのは、ドム、ガトードム、0.154%、すり抜けてきてくれたら万々歳ですね。はい。うん、まあ他もね、まあ普通にね、どの機体が来てもまあいいっちゃいいんですけど、うん、まあ未所持が欲しいですね。あとはサンダーボルトとか、うん、ですね。はい、では行きましょう。でまずはっていうか、シャーザクが早い段階で出てくれたら、こっちのねキャラガシャの方を引きます。でシャーザクが出なければキャラガシャは引きません。もう全部こっちにダイヤは費やします。はい、では行きましょう。それでは、どうやって引くか、お最初、そうだね、最初はもうガシャチケットから行きましょう。単発、うん、まずは単発で13連行きましょうか。うん、チケット3連、そしてダイヤで10連。はい、まあ、単発ねちょっと時間はかかりますけど、そろそろ久しぶりに単発芯を発揮したい。はい、UR 確定以来単発芯できてないので、で行きましょう。で間違えてもね、一気に3枚は引かないようにしますね、昨日の教訓。はい、結構ねこのガシャチケットで当てられる方がいらっしゃるんですよね。コメントでも数人の方が UR 当てましたよって、まあ、シャーザクオリジンシャーザクではないんだけど、でも全然いいですよね。 UR が来るだけも大当たりかなと思います。では私もやっていきましょう。やってみるさ、ね、やってみるさということで、まあでも、ロックオンストラトスで変わらず狙っていきたいと思います。ではお願いします。本日1連目来てくれ、シャーザク来てくれ、いきます。狙い撃つぜ。さあ初手はどうだ。ユニコーンかってことはシャアじゃないね、ブルーフロンタル。
あー、これは昨日もね、単発はね、まあ、SR は来たけど、そう UR 来なかったので、ガルバルディベータ、今日こそは引いていきたい、単発で。はい、では2連目いきましょう。狙い撃つぜ。さあ、ガンダム来い。ユニコーンか。シャーだからね、やっぱりガンダムからのシャーザク来てほしいですよね。そうね、ジムコマンド。はい、ではラストチケット僕は無理かな。いまだにほんとね、無料ガシャとかも UR 引けてないからね。そう、ダイヤだと引けてますけど。では3連目いきます。狙い撃つぜ。ガンダム来い。バナージ来た。バナージからの、あ、こっち来ないから SR かな。 SR か、どうだ SR かな。おお、 SR、 やっぱりね、片方がカットイン入ると大体 SR ですね。さあ、何が来るか。他に持ってない SR っていた、あ、いるな。リックディアスとか欲しいね、シャアということで。はい、来い。あー、違った。ガルス J。ニュー、ありがとうございます。はい、マシュマ。まあ一応ね、SR ゲットできたので、最低限中の最低限はチケットでやり遂げた感じかなと。はい。それでは、はい、続きましてダイヤ使っていきましょう。では、単発チャレンジ。このまま行くか。それとも、無料を。挟むか、どうしよう。へい、ママよ行きましょう。はい、ではでは、4連目お願いします。やってみるさ。狙いつぜ。お、ガンダム来た。さあ、シャア来い。今なしか。ということはどうでしょう。ザク2。はい、どんどんいきましょう。5連目お願いします。狙い撃つぜ。ほい。お、ガンダム来始めました。シャー来い。なかなか現れないね。はい、ガザ C。 はい、どんどん行きましょう。6連目狙いつぜ。お、アムロ来た。 SR 以上確定かかな。 SR かな。どうでしょう。 R だった。確実ではないってことですね。はい、ジムサンダーボルト版。ではラッキーセブンいきましょう。今んとこ7連目、7回目に引くときにね、非常に幸運が舞い降りてきております。ね、毎回緑ガンダムですけど、はい、行きましょう。狙い撃つぜ。ガンダムシャアは本当になかなか出てきませんね。ジムコマンド厳しい。今日も厳しいか。はい、では8連目末広がりいきましょう。狙い撃つぜ。ガンダムは結構来てますけど、
なかなかキャラクターのカットインがないですね。お、 SR 来る？あー来ない。パワードジム、はい。では残り5連単発でやっていきます。まあ、今んとこね、10連で結構来てるので、やはり今日も10連なのか。しかしまだ行きます。9連目、狙い撃つぜ。ユニコーンが来なくなった。ここでシャアが来てくれたらね、本当。ガンイジ、いやー今日も厳しいな単発は。はい、では単発10連目やっていきましょうね。ダイヤかける300で33なので、シャア来てほしいな本当。はい、行きましょう。狙いつぜ。ユニコーンが戻ってきた。くそー、来ないか。いやー、ガルバルディベータ10連終わった。厳しいな、今日も単発具合は良くないですね。まあ正月に向けてね、貯めてるというポジティブな考え方もできますけども、はい。では残り3連やっていきます。33連チャレンジということで、11連目、狙い撃つぜ。ちょっと違う場所をしてみようかな、この辺。地球撃つ場所もね、結構変わってくるかな。関係ないか。あーダメだね、リックディアス赤い方が欲しい。それでは12連目いきましょう。狙いつぜ。じゃあ次は、次どこを襲うかな。モビルスーツ、さあどうだ。ガンダム再び、シャア来てくれよ。SR も来ないな、ドム。はい、ではラスト単発チャレンジ、厳しいね、厳しい。まあ全ては正月のためと考えましょう。ラストいきます。単発13連目、狙い撃つぜ。どうしよう、最後手でやるか。手全体。よし、さあそう、いろいろ試しておりますけど、シャアが一度も来ないな。さあどうでしょう。単発はダメでした、案外。くそー、単発は撤退いたします本日。はい、では残り20連、10連台引いていきたいと思います。はい、行きましょう。頼む、来てくれ。ではお願いします。出て行こうかな。まあシャアだから、シャアのセリフ、ジブラルタルのセリフはよくわかんないので、なんか言ってたけど、まあやはりモビルスーツの性能が戦力の決定的差ではないということを教えてやる。こんな感じで来てくれたらな。オリジンじゃなくてもいいから、ね、シャアザク来てほしいな。ね、レイドのためにも、どっちかシャアザク、ね、この3体、どれか来てほしい、シャアザク。まあ、それよりも先にね、UR。UR お願いします。いけるか、やってみるさ。バナージ来た。下がって
バラージ来た。フルフロンタルは来ない。どうだどうだ、 UR 来るか。来てくれ。厳しい厳しいな厳しいな。ダメだった。 SR3 体リックディアス入ってないかな。ジム3ガルバルディベーター今日3体目。ジム3リックディアスザメル、おおザメルいいね。ジムコマンドジム3これだけで 3体目。おおケブレマーク2プル2プル2キーゲット、これ嬉しい。お来た、リックディアスやりました。一応収穫、最低限の収穫ゲットでございます。リックディアス赤ありがとうございます。やりました。クワトロキ、クワトロねシャアではないか。いやしかしあと10連あります。一回ちょっと流れを変えましょう。無料で狙いつぜ。さあ来てくれガンダム、シャア来てくれシャア。本当に出ないね。はい、ドム、リックドム。さっき僕セリフ違ったかな。モビルスーツの性能の違いが戦力の決定的差ではないということを教えてやる。モビルスーツの性能がって言ったかな、まあ、どうでもいいかどうでもよくはないか。はい、ではキャラガシャの方も一応引いとくか。はい、狙い撃つぜ早かった。まあここでね少し流れを変えることができたらいいんですけど。オーグレミントと新兵、はい、ではラストチャレンジやっていきましょう。これ以上は引きません。ラスト10連お願いします。来てくれ。はい、ではどうしようかな。他のセリフ、他どうしよう、悩みますねというかパッと出てこない。君はいい友人であったが君の父上がいけないのだよ、はっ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 は。ポチこれでいいのか、これでいいのか。ガルマへの手向けさあね、まあ何でもかんでもやっていきましょう。ガンダム来たけどアムロ来ない。ああこれは厳しいか。おシャア来たぞ、シャア来たぞ。ダメでした。引かない方がいいね結果論、引かない方がいいです。はい、どうせならね、どうせならというか正月ガシャに全てをね持っていた方がいいです。はい、ということで一応見ていきましょう。悲しい、ジムサンダーボルト版。おニュー、リゼル隊長機。ああそうか、普通のリゼルは持ってますね。はい、緑属性、赤属性か普通のは。ジムザクトゥー、ギラ動画、ジム3多いね。ギラ動画、カプール、ガザシギュネセンを焼くと動画も初めてだ、ありがとうございます。今日結構ニュー、SR のニューは手に入れることができました。はい、まあ戦力は若干上がりましたけど SR 的に。しかし33連チャレンジ全くもってダメでした。 UR 来ませんでした。ということで、まあ基本的にはスルー推奨のガシャでございます。はい、無理に引かなくて大丈夫です、ね、正月ガシャの方が確率もね、まあ確率 UR 全体の 3% は同じかもですけど、
一応僕はニューガンダム&サザビーもね当たり 2% を予想しているので、はい、そこにねダイヤをぶち込んだ方がね全然良いかなと思います。はい、ではまあねまたねその本命のガシャで当てれば問題ないんですよということでねまあ若干悲しいですけど、しかしこんなところで下を向いてってはいけない、上を向いていきましょう。では今回はこれで以上となります。いかがだったでしょうか。よければいいね&チャンネル登録よろしくお願いいたします。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。ジークジオン。